次は伊豆長岡、伊豆長岡です。お客様にお伝えいたします。優先席付近では携帯電話の電源をお切りください。それ以外の場所ではマナーモードに設定済みで通話はご遠慮ください。また座席は譲り合ってご利用いただき、車内マナー向上にご協力お願いします。伊豆長岡です。